どうもこんにちは、本田です。場合の数も終盤に入ってきたので、今日はこの有名な問題にチャレンジしてもらおうと思います。6個の玉を3つの箱に入れる。ただし空箱はなグッド OK。 カッコ1、玉も箱も区別がつく場合、入れ方は何通りありますか。カッコ2、玉は区別がつくが箱は区別できないときは何通りになりますか。カッコ3、箱は区別がつくが玉は区別できないときは何通りになりますか。カッコ4、玉も箱も区別できないときは何通りになりますか。これ、ね、基本動画なんだけど、ぜひ一旦ね、一時停止をしてこれ考えてみてほしいんだ。ちょっと3秒待つね。よし、じゃあさ、カッコ1からやっていくね。できたかな。じゃあね、玉も箱も区別がつく場合、入れ方は何通り。これはさ、玉も箱も区別がつくって言ってるからさ、これは箱と玉に名前を付けることができるんだよね。今回は X、Y、Z って形で箱に名前を付けて、玉には1、2、3、4、5、6って形で名前を付けた。ここまで OK。そしたら、1番の玉っていうのはさ、X の箱でも、Y の箱でも、Z の箱でもいいわけだ。ということで、こいつは3通りの選択を迫られますよ。じゃあ2番の玉はどうか。こいつも同じだよね。こいつも X に行っても、Y に行っても、Z に行ってもいいわけだ。3、4、5、6、これも全部一緒だから、全部の玉に3通りの選択肢。3の6乗で729通り。ところが、今回これを答えにしちゃいけなかったんだよね。なぜなら、空箱はなグッド。ここが効いてくるんだ。この729通りの中に、この中のどれかが空っぽになるパターンっていうのさ、こいつは組んじゃってるから、この中のどれかが空っぽになるパターンっていうのさ、こっから引き算してあげなくちゃいけないんだよね。じゃあ例えば、この Z の箱が空っぽになっちゃう場合、これってどういうふうに考えればいいんだっけ。これっていうのは、この箱を一旦無視して玉を入れてみるんだよね。これを無視して考えると、1番ってどっちに入りますか、 X と Y って形で2択を迫られる。丸にも同じ、どっちに入りますか、2択を迫られる。3、4、5、6も同じだから、Z の箱は空っぽになるって考えたときには、すべての玉がそれぞれ2通りの選択を迫られるから、ここは2の6乗になる。ただし、空っぽになる箱っていうのは Z じゃなくて、Y でも X でもいいから、この3つの箱の中から空っぽになる箱どれにしますか？という意味で、ここは 3C1 がかけられるよね。で、この2の6乗っていうのはさ、1がどっちに行ってもいいですよ。2がどっちに行ってもいいですよ。3、4、5、6がどっちに行ってもいいですよっていう意味だから、例えば全ての玉が Y の箱に集約されるっていうパターンもあるよね。全ての玉が Y の箱に集約されたら X と Z という2つの箱は空っぽになる。そういうパターンもこいつは考えてることになるわけだ。もしくはこの全ての玉が全部 X の箱に集約されて Y と Z という2つの箱は空っぽになるっていうパターンもこいつは考えたことになるよね。だからさ、はじめは空っぽになる箱1つって考えて作ったこの式っていうのは、空っぽになる箱2つっていうのも考えたことになるよ。だからこれを全部掛け算して192通り、これが空箱ありのパターンだってなりそうなんだけど、実はこれトラップが仕掛けられて、192通りが空箱ありの答えではないんだ。なぜこれが答えにならないかわかるかな。これね、実はこういうことなんだ。まずこの式の意味っていうのはさ、どこの箱を空っぽにしますかっていうのを決めた後、じゃあこの玉たちをどこの箱に入れますか、どこでもいいですよっていう意味の式でね。じゃあさ、この上のパターン見て、これってどういう成り立ちでできたのかな。これっていうのはさ、まずどこの箱を空っぽにしますか。じゃあ今回は Z の箱を空っぽにしましょう。そしたら次この玉たちをさ、どこの箱に入れますか、どこでもいいですよ。だからさ、じゃあ今回はじゃあ Y に入れちゃいましょうっていう流れでできたわけだ。 OK。 じゃあさ、下のパターン、これはどう。これっていうのはさ、まずどこの箱を空っぽにしますか。じゃあ今回 X の箱を空っぽにしましょうって決めた後、じゃあこの玉たちどこの箱に入れますか、どこでもいいですよ。じゃあ全部 Y に入れちゃいましょうっていう流れでできたんだよね。これさ、2つは考え方が違うから、この式っていうのはさ、この結果を分けてカウントする、1通り2通り。ところがさ、これってさ、結果としてさ、全部 Y に集約されて、でその結果 X と Z という2つの箱が空っぽになりましたっていうことでさ、結果は変わらないから、これ全体として1通りってカウントしてあげなくちゃいけないわけだ。結局さ、この式っていうのは、この集約パターンっていうのをさ、重複してカウントしちゃってる。つまり数えすぎっていう事態が起きちゃってるんだ。じゃあさ、これどうすればいいと思う？どうすればいいのか。もともとさ、この式を立てる前ってさ、自分たちはどうやって考えたっけ。はじめはさ、一つの箱を空っぽにして残りを分散するって形で考えたわけだ。そしたらさ、この式はたまたま一つに集約するパターンでも考えてくれて、空箱2個のパターンっていうのも弾き出しちゃったよ、副産物的に。でもその副産物っていうのが今回エラーを起こしてる。だからさ、もう自分たちがね、初めに立った一つの箱を空っぽにする、もうそれ以外はね、禁止すればいいんだ。こういうね、副産物的に出た1個に集約されちゃうパターン、これをね、この式から排除しちゃう。
でも実際一つに集約されたパターンっていうのもさ、なあ、グッドなわけだから、そのさ、一つに集約されたパターンっていうのは後でね、また別個で考えてあげればいいんだ。だからこれはね、一旦ね、この2の6乗どこでもいいっすよっていう考え方から、ただしこの1箇所に集中しちゃう、この2パターンだけはやめてくださいという意味でマイナス2をしてあげる。そうすることによって2の6乗引く2っていうのはさ、まず空箱を Z にした時に残りの X と Y っていうのに空箱ができないように分散してくださいっていう意味の式になるよね、ここまでで。でさ、今 Z を空って考えたんだけど、別に Y でも X でもいいから、この考え方、空箱がない状態で2つに分散してくださいという考え方に対して、空箱どこにしますか、3、4、1ってやってあげれば、空箱が1個のパターンっていうのが出てくるんだよね。でさ、さっき考えた、この集約して空箱が2個になっちゃうパターン、これっていうのは別で考えてあげる。でさ、1個に集約しちゃうパターンっていうのは、これは簡単だよね。 X に集約しちゃうか、 Y に集約しちゃうか、 Z に集約しちゃうかの、この3通りだから、だから空箱が1つ186通りに対して空箱が2つ全部に集約される3通りっていうのを足し算してあげれば189通り、これがさ、空箱があるパターン全てでね、っていう考え方なんだ。で、空箱があるパターンっていうのが出れば、さっき出した3の6乗全体から空箱がある通り189通り引いてあげれば答えになるってわけなんだ。全体の729通りに対して空箱がある189通り引き算してあげれば540通り、これ答え OK ですか。この問題っていうのは、一旦さ、全体を考えてあげるんだけれども、空箱を今回は禁止されているから空箱の通りを引き算してあげる。ただし、空箱を考えるときに、いっぺんに出そうとすると、ちょっとエラーが起きちゃうから、空箱が1つのとき、空箱が2つのときっていうのは、分けて出してあげる。っていうふうにすれば、これは出る。っていう問題でした。OK ですか。じゃあね、次、カッコにやってみるね。はい、カッコに。玉は区別がつくが、箱は区別できないときが。これっていうのはさ、カッコ1から箱の区別を取ったものなんだよね。つまり、純粋に分け方だけを聞いてる。カッコ1では、X の箱に1。Y の箱に2と3、Z の箱に4、5、6っていうパターンと、X の箱に2、3、Y の箱に4、5、6、Z の箱に1。これっていうのは分けてカウントしてましたよ。ところが、このカッコ2では純粋に分け方だけを聞いてる。分け方という観点で見れば、これはどっちもさ、分け方は同じだから、まとめて1通りってカウントしてあげなくちゃいけないんだよね。他にも、こんな風に1つの箱に分配される玉の個数は同じで、分け方が同じであっても、玉に区別がついてる以上、カッコ1では1通り、2通りってカウントしたよね。で、今回カッコ2ではこれをまとめて1通りってカウントしたいわけだ。このさ、X と Y と Z の区別をなくす方法、これってどうやってやるんだっけ。これっていうのはさ、一通りの分け方に対してどれぐらいこれが膨らんで区別されちゃってるのかなって考えるんだよね。今回さ、一通りの分け方に対して X、Y、Z がぐちゃぐちゃに並び変わる分だけ膨らんで考えちゃってるから、さっきのこの540通りから X、Y、Z をぐちゃぐちゃにする、つまり3の階乗で割ってあげれば答え出るんだよね。ということで、箱にも玉にも区別をつけた540通りから箱の区別を解除、3の階乗で割る、計算して90通り、これ答え OK ですか。この問題っていうのは、一旦箱にも区別をつけた形で答えを出しちゃって、最後に箱の区別を解除してあげればよかった。この箱の解除の仕方っていうのは、一通りの分け方に対してどれぐらい膨らんじゃってるのかなっていうのを考えてあげればよかった。今回は一通りの分け方に対して X、Y、Z っていうのをぐちゃぐちゃに入れ替えたパターンだけ膨らんで考えちゃってるから、この3の解除で割ってあげれば区別が解除できる、そういう問題だね。 OK さ、じゃあ次カッコ3いくよ。さてカッコ3、箱は区別がつくが玉は区別できないときは。これっていうのはさ、カッコ2の逆パターンだよね。状況を図にすると、まず箱は区別がつくって言ってるから、3つの箱には名前を付けることができる。今回は X、Y、Z って形にした。ただし玉は区別ができないって言われてるから、6個の玉は全部同じもの、今回は白玉って形で表現した。そしたらさ、カッコ3っていうのはどういう風にパターンを数え上げていくんだろう。これさ、例えば X に1個、 Y に2個、 Z に3個、こういうパターンもあれば、 X、Y、Z 全部2個ずつ、こういうパターンもあるわけだ。で、カッコ3ではこれを区別して1通り、2通りってカウントしましょう、こう言ってるわけだ。でさ、今この2つのパターンを僕が説明するときにどういう風に表現した？これさ、1個、2個、3個とかさ、全部2個とかさ、個数で表現してない。カッコ1とカッコ2ではさ、1の玉がどこに行くのか、2の玉がどこに行くのかって話した。こいつが何通り、こいつが何通りって考えたんだけど、今回玉に区別がついてないからさ、こいつが例えばこっちにいたとして、
こいつが例えばここに行ったとしてってなってさ、わーってやった後さ、この像を見たらさ、結局この玉がどの玉だったのかっていうのは分かんないんだよね。区別がついてないから。だからこの玉たちがどこの箱に行くのかっていうのはね、重要じゃないんだ。逆にじゃあ何が重要なのか、ここで重要になってるのは、この X と Y と Z が何個玉を獲得できたのか、それが重要なんだ。だから X1 個、Y2 個、Z3 個、そういうふうに個数で表現したんだ。だからね、この XYZ の3つの箱がどれだけ玉を獲得することができるんですか。つまり玉の取り合いなんだ。玉の取り合いをしましょう。で、玉の取り合いってさ、どうやってるんだっけ。これはさ、玉と仕切り棒の関係で解くことができるんだよね。だからこれは X と Y と Z、3つのエリアに分けるための棒を2本用意して、さらに空箱はいけませんよって言われてるから、それを考慮するとこの玉の間にこの2本の棒を設置してあげればいいっていう考えに至るわけだ。ということで、この5箇所の居場所から2本の棒の居場所を選択する 5C2、 これ計算して10通り、これ答え。 OK ですか。こういうふうに玉に区別がついてないということは、こいつらがどの箱に行くのかっていうのは重要じゃない。重要なのは、この箱が何個玉をゲットするのか。ということで、玉の取り合いになるよ。玉の取り合いということは、玉と仕切り棒の関係で、エリアごとに分けてあげればいいよね。今回は空箱がダメって言ってるから、この隙間に入れてあげようね。両端と隣り合うのはなしですよ。ということで、10通りになるわけだ。OK ですか。じゃあ次、カッコ4いくね。よし、最後、カッコ4やっていこう。カッコ4、玉も箱も区別できないときは。これっていうのはさ、カッコ3から箱の区別さえも取っ払っちゃったものだよね。カッコ3では、X が1個、Y が2個、Z が3個。このパターンっていうのと、X が2個、Y が3個、Z が1個。このパターンっていうのは区別して考えた。つまり、1通り、2通り、こういう風にカウントしたわけだ。ところが、カッコ4では、箱の区別ができないからさ、X、Y、Z っていう部分が消しゴムで消えちゃって、単純にどういう玉の分かれ方をしてるんですか。純粋に玉の分け方を聞いてるってことなんだ。でさ、カッコ1とカッコ2で、この箱の区別の除外の仕方、やったよね。この1通りの分け方に対して XYZ って区別がついてる状態だと、これがぐちゃぐちゃになった通りだけ膨らんで考えちゃってますよ。今回は3つがぐちゃぐちゃだから3の階乗、3の階乗だけ膨らんで考えちゃってますよ。さっき箱は区別できるパターンで10通りって考えた。だからこの10っていうのをさ、これをぐちゃぐちゃにしたパターン、3の階乗で割ってあげれば区別が解除できる。これ計算して早っ。ということで、これ割り切れないからさ、この式には欠陥があるんだ。え、なんで今までと同じやり方やったのに、なんでこれ答え出ないの？そういう風に思うよね。これなんでこのやり方で答えが出ないと思う？これね、実はさ、この割る3の階乗っていう考え方は、1通りの分け方に対して XYZ をぐちゃぐちゃにした、つまり3の階乗だけ膨らみますよって考えたわけだ。でもこれができないということはさ、1通りの分け方に対して3の階乗分膨らまない分け方があるよっていうことなんだ。例えば、すべての箱に玉が2個ずつ分配されるこのパターン。このパターンっていうのはさ、確かに箱に X、Y、Z って名前はついてるんだけど、X、Y、Z をぐちゃぐちゃに並び替えてもさ、下みたいな形になって結果が同じになるんだ。つまり、2、2、2という分け方は、X、Y、Z をいくらぐちゃぐちゃにしても結果が膨らまないよってことなんだ。だから、玉に区別がついていません。でも箱には区別がついています。さっき答え10通りってなったんだけど、この222に関しては、この10通りのうちの1通りとしてカウントしてるってことなんだ。他にも、X が1個、Y が1個、Z が4個。このパターンと、X が4個、Y が1個、Z が1個。このパターン。これっていうのは確かに箱に区別がついていれば分けて考える。1通り、2通りってカウントするんだ。ところがさ、1、1、4という分け方はいくら箱に区別がついてるからといって3の階乗分もね、膨れ上がらないんだ。だってさ、1、1、4っていうパターンっていうのは Z が4個持ってて残りが1、1ってパターンと、 Y が4個持ってて残りが1、1ってパターンと、 X が4個持ってて残りが1、1、このさ、3パターンに分類できる。つまりさ、3の階乗6倍も膨れ上がらないんだ。何が言いたいかっていうと、玉の個数が同じものが存在する分け方っていうのは、この1通りの分け方に対して3の階乗、つまり6倍も膨れ上がってカウントしてませんよ、この10通りは、っていうことなんだ。だから単純にこれさ、10÷6ってやったら割り切れないっていうことになるわけだ。じゃあこの問題どうやって考えればいいかな。これはさ、同じものがないやつっていうのは順調にね、こいつは6倍で膨れ上がらせて考えてくれてる。だけど同じものが存在するやつに対しては、例えばこれだったら3倍になる、222だったらもうそのまま1倍だ、ってことで分けて考えるのか。
なんかさ、分けて考えるのめんどくさいよね。でさ、ややこしくなるんだ、この問題は。で、なんでややこしいかっていうとさ、もうこの条件が厳しいんだよね。厳しい。なんかいろんなさ、形で分けて考えようとすると、もう頭が混乱して厳しい。こういうさ、厳しいやつってどうやるんだっけ。条件が厳しいやつってさ、もう書き出しちゃってったら早いんだ。だからこれ、樹形図やっていく。樹形図書いていくんだけどさ、まずじゃあ初めの箱に玉を1個入れたとしよう。そしたら次の箱にはさ、1個か2個か3個か4個。この4択だよね。なぜならさ、これさ、5ってやつやっちゃったらさ、初めのやつに1個、次の箱に5個、もう6個使い切っちゃうんだ。そうすると3つ目の箱は0個になっちゃう。今回空箱は禁止だから、これがもう限度だよね。で、そっからじゃあ1、1だったら残りは4個だから4になるよね。1、2だったら残りは3個だから3になるよね。1、3だったら残りは2だから2個になる。1、4だったら残りは1個だから1個になる。こうなるんだけどさ、これよく見てごらん。一番上のやつはさ、1、1、4なんだ。じゃあ一番下のやつは、1、4、1。これさ、今箱に区別がついてないからさ、1、1、4という分け方と、1、4、1っていう分け方は一緒だからさ、これはさ、1、2ってカウントしちゃいけないんだよね。でさ、同様に、1、2、3という分け方と、1、3、2という分け方もさ、これ同じ分け方だから、これは1、2ってカウントしちゃいけないんだ。まとめて1ってカウントしてあげなくちゃいけない。ということでね、こういう風にすると、樹形図で書いても、結局さ、重複して数え上げちゃうことになるんだ。で、これを防ぐためにね、ルールを決める。ルール。逃げは小さくなれない。こういうルールを作ることによってさ、例えば、1、1、4ってなったらさ、1、4、1。もうこれさ、4から1っていう小さくすることができないようにすればさ、こういうパターンを防げるんだ。例えば、1、2、3。これはさ、どんどん上がってるから OK だよ。じゃあ、1、3、2。これはさ、3から2に行くときにこれ小さくなってるからダメ。こういう風に排除してあげれば、一方通行にすることによって、こうやって後で戻ってくる。調節をかける形で戻ってくる。っていうパターンを排除することができるんだ。だからこれね、樹形図を書くときには、こうやってルール。逃げが小さくなれない。これを作ってあげれば、樹形図ね、こういう風に重複なく書くことができるんだ。じゃあやっていこう。じゃあまず、初めの箱は1だったら、初めの箱は1個だったらさ、1からはもう次、大きくなるしかない。まあ1は一番小さいから大きくなるしかないんだけど、そのパターンだとね、1、2、で、3、4っていう形で伸びるんだ。でね、じゃあ1、1だったらどうか。1、1だったら残り4個だから4だよね。じゃあ1、2だったら残り3個だから3だよね。で、1、3ってね、実際は書くんだ。実際は書く。1、3って書く。そしたらさ、残りは2なんだけど、これさ、小さくなれないってルールがあるから書けないんだ。で、次、1、4。これも同じで、1、4ってやったら、次さ、1ってなっちゃうんだけど、小さくなれないってルールがあるから書けない。ってことで、この2通りになるわけだ。初めの箱は1個の時はね。OK。じゃあさ、1個の時はもうこれでコンプリートだよ。じゃあ次は2個の時を考えよう。でも2個の時を考えてるから、もうこの後1っていうのはもう出現しないんだ。右が小さくなれないっていうルールがあるから。ということで、じゃあ2からはもう2か3か4が生えますよ。でも4が生えたらさ、6個使い切っちゃうからダメだよね。ということで、2か3が生えるんだ。で、2の場合はどうか。2から2ってきたらさ、次残り2だからこのパターンあるよね。じゃあ2から3は、2、3ときたらさ、次1になっちゃう。1ってことは3から1はいけないよね。右が小さくなれないから。ということで、はいよ。ということで、2を使うのはこれでコンプリート。で、3を使うのはさ、もうさ、2も1も出せないから、3、3、3っていうのがさ、一番小さいパターンなんだけど、弾は9個もないから、3からスタートするのはなしよ。ということで、これが全部、3通り。これ答え。OK ですか?今出した、カッコ1からカッコ4の、この問題がね、できるようになったら、かなり差がつくんだ。受験生たちからかなり差をつけることができるから、この動画ね、一回見てもちょっと理解できないなと思った子はね、何度でもね、この動画見て、こんなにカッコ1からカッコ4、自分で解けるようにしよう。かなり差をつけることができるんで、いいですか。そしたらね、復習問題では、これではね、ちょっと変わったタイプの、ね、ひねった問題を出そうと思うんで、楽しみにしていてください。それではまた次の動画でお会いしましょう。ありがとうございました。